はい、皆さんこんばんは。鉄道総合館です。本日は緊急で動画を作らせていただいております。ついに来ました JR 東日本から E501 系の撮影会が実施されます。昨日 E501 系の今後が危ういという動画出させていただきました。なんで危ういかと言いますと、ワンマン運転が現在は水戸いわき駅間ですが、来年の春土浦原の町駅間にかなり拡大がされます。日中は5両編成が土浦水戸駅間勝田駅間で往復しておりますけれども、もしかしたら朝夕もちょっと危ないかもしれません。まあでも基本は朝夕は10両編成が勝田や高萩まで運転はすると思うんですけれども、まさかのこのタイミングで JR 東日本からなぜ E501 系の撮影会をするのかって言ったところもちょっと不思議な感じがしますよね。もしかしたら、この先の引退を視野に入れてるのかもしれません。詳しく見ていきたいと思います。では本日もよろしくお願いします。はい、先ほどこんばんはってお伝えしましたけれども、ちょっと緊急動画なんで、おはようございますが正しいかもしれません。ちょっと動画を出す時間帯がですね、朝なのか昼なのか夜なのかわからないので、おはこんにちはこんばんはという形になりますけれども、本題はですね、 E501 系撮影会が実施されますという内容です。では読んでいきたいと思います。2023年4月21日、昨日リリースされたニュースです。東日本旅客鉄道株式会社の水戸支社から出たニュースです。E501 系車両撮影会を実施します。JR 東日本水戸支社では、茨城ディスティネーションキャンペーンの開催に向けて、鉄道ファンの皆様や地域の皆様に楽しんでいただけるイベントを開催しています。赤電の E531 系とか、フレッシュ日立カラーの E657 系もその一環の一つというふうに言われております。今回は勝田車両センター構内において E501 系車両撮影会を開催します。 E501 系車両はこれまで3種類の行き先表示器を使用しておりました。もともとは E501 系というのは上野土浦駅間の、運用として使われておりました。これはですね、103系の上野取手駅間の車両と415系の、上野からいわき原の町駅間の車両、これをですね、全て土浦止まりにして、取手駅の快速電車も土浦駅に置き換えて、延長運転をすると。で、本数的には10分に1本程度土浦まで運転するっていうのを視野に入れていたみたいです。ただ、運転者の数の関係ですとか、需要の話、つくばエクスプレスの開業の話等で、現在の E531系が415系の置き換えに回るような形になりまして、 E501系は残念ながら少数派の車両という形になりました。で、撮影会の開催日なんですが、2023年の5月13日土曜日、第1部は10時半から、第2部は13時半から、受付は約10分前からという形になります。で、これ気になるのがですね、行き先表示器、今 LED の車両と幕の車両があるんですが、この幕というのがですね、もともと上野土浦間で使用されていた幕とは違いまして、青色の幕になってですね、常磐線でいうと鳥居までが緑、その先が青っていうイメージなんですけど、 E501 系は103系の置き換えを視野に入れていたんで、緑色の帯になっています。通常路線転属すると帯の色変えたりするんですけど、501系は帯の色変えずに幕の色を青にすることで、一応取手駅の車両ですよっていうふうに掲示しております。で、過去の白色の幕ですね、これさすがにもうないと思ってたんですけど、
実は存在するみたいで、まあ、その膜を使って、まあ、編成を1本置いておくというような形をやるみたいです。なのでなかなか見れない白膜の E501 系も見ることができるという感じです。はい、ということで E501 系撮影会についてお伝えいたしました。この動画役に立ったらいいなと思った方はチャンネル登録、高評価、コメント、ツイッターフォローよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。Thank you for traveling with us and we look forward to saving you again.